はい、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ幼児教育支援 .com 動画版、本日のテーマです。小学校受験の勉強、何歳から始めるのが適切かです。それでは西荻フレンドリースクール室長今野由美先生、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします、はい、なんか小学校受験もどんどん、ま、元です。ただでさえね、低年齢なのによりなんか早い時期からやろうという方が増えてるようなイメージもあるんですけど、実際問題何歳ぐらいからがベストなんでしょうね。いやでもね、何歳ぐらいからって言われてやっぱり2歳かな、うん、はあ、2歳、はい、早いと1歳6ヶ月とか、ね、1歳6ヶ月からもうお勉強するんですか。お勉強じゃないんです、はい、もうすごく思うんですけど、最近先生たちとよくそういう話になるんですけど、うん、やっぱりね、年長になってから、いや数が弱いっていうか、数ができないよねっつって、誰々ちゃん数ができないよねっていう思うと、それを紐解くと、まあたまたま仲良し教室っていうか、2歳から入ってる子もいるし、3歳から入ってきてる子もいるんだけど、でもその2歳3歳でやっぱり数の概念っていうものをきちんとつけていかないと、これ一生数に困るなっていう、そういうこう、なんていうのかな6歳まで、例えばまあ別に大きくなってからいろんなことをお話ししたりすればね、喋、うんうん、れるようになるんじゃないかとか、まずね、文章がうちの子書けないんですって言うんですけど、小学生でね。でもそれって、じゃあ文章書けないんですっていう前にずっと紐解いていくと、やっぱり4歳とか年少とか年中とか、まあ、2歳児とかから語りかけが少ない、あ、うん、そういうのは、例えばそういう時期にちゃんと適切に語りかけをしてないと、もっと言えば1歳からですよ、0歳から、うんうん、で0歳1歳になって全然こんな子目も見えないし、ね、何も聞こえない、反応もないし、何言ったって喋るわけじゃないし、うん、って言ってほっとくというか、まあ、親も忙しいから寝かしっぱなしにしてると、うんうん、そのうちだんだん大きくなってって、なんでうちの子喋らないんだろうって言ったら、それはそうなんですよ。最近思ったんですけど、やっぱり0歳から1歳って、生まれてからこの方1歳、まあ、1歳半ぐらいまでかな、そのものすごく親が喋りかけてる、何にもね、反応もないけど、ママだよ、パパだよ、ほらなんとかだよとかって言ってるけど、子供は全部聞こえてるんですよ、うん、でいろんな言葉で喋りかけると喋らないけど、全部頭の中で蓄積されてて、うんうん、それが1歳6ヶ月ぐらいになってパッと言うようになるっていうんですかね、うんうん、じゃあもうぐーっと静かに吸収し続けてるんですね。そう、だからね、うちの子供は、うん、お父さんお母さんって言わないんですよとかね、まあ、パパママって言わないんですよ、うんうん、それはそうだと思うんですよ。その言わない子って絶対にそのちっちゃい時にパパだよ、ほらパパだよ、ママだよとか、またお母さんだよ、お父さんだよとかね、そういうふうに語りかけてないと、子供なんかね、ずっと何ヶ月もかかって、あ、この声がパパなんだ、だからパパパパママママって言って、途中からお父さんお母さんってもう分かんなくなっちゃう、うん、人が4人いると思うから、うん、だからもうそれは統一するんだけど、ほらママだよとかね、無駄なようでいても、そういうふうに何ヶ月も声をかけてれば、あ、この声の人がママで、この声の人がパパだって、だからじゃあママパパと呼ぶんですよね。何にもしてなかったら呼ばないです、やっぱり、うんうんうん、だからまずその1歳6ヶ月の間にどのぐらい語りかけてるか、その言葉の量で2歳から喋るんですよね。だから喋るのが遅いっていう子は、よく考えたら語りかけが少ないんですよ、うん、だからうちの仲良し教室なんていう2歳児のクラスは、よく1歳6ヶ月からこう預かる場合が多いんですけど、そうするとこういうふうな言葉かけしてください、今の時期はこういうふうな言葉かけしてくださいね。2歳になりました、だいたい年の数と数えられる数が同じだってよく言われてるので、まあ1歳だったら1個1個ってしつこくやったら、これは1個なんだな、じゃあ2歳になりました、1、2、何個、2個、1、2、何個、2個っていろんなものを数えてみるとか、別にそれを勉強じゃないんですけど、でも勉強って言えば勉強ですよね、うん、そうですね、うん、知識を与えてる、今までなかったものね。で3歳になったら1、2、3、何個、3個、うん、
で、だんだん 3,4 歳になると2個食べちゃいました。食べちゃったらこれどうなるのかな、少なくなるのかな、多くなるのかな、増えたり減ったりの話もらいました。え、どうなったと思う、増えたと思う、うん、とか、まあもらったら増える、食べちゃったら少なくなる、うん、まあその概念が3歳ぐらいでわかるかどうか、うんうん、それでやっと4歳とか5歳、6歳になったらもうそういうこう数の概念っていうんですかね、うんうん、でもそこの3歳ぐらいまでをすっ飛ばしちゃって、うんうん、そうするとね、あの中には例えば 1,2,3,5,6,7,9 とかね、ああなるほど、ちょっと飛ばして覚えちゃったりとか、飛ばしちゃったり、もうその時点から私たちはもう3歳ぐらいから 1,2,3,4,5 って唱えることはするんですよね、うんうんうん、唱えてそれが数と、唱えた3なら数字じゃないんですよ、それが数としてね、そう、間違えて3って、間違えて親が3って数字を書いてそれが3個だなんて、そういうのはね目を使ってるからダメなんですよ、うんうん、1,2,3 何個?3個、うんうんうん、そういうふうなことを徹底して4歳ぐらいまで やると子供って数の概念ができるんですよ。それをすっ飛ばしちゃって4歳5歳になってもやっぱり 1,2,3,5,7,8,9,10 とかね、うんうん、とか何個って言ってもわからない、うんうん、多いもわからない、少ないもわからないっていうのが5歳の時点で来たら本当にもう数がわからなくなっちゃう、うんうん、なるほど、数がわからなくなっちゃうとそれが小学校に上がってもやっぱり数の概念っていうのは引きずっちゃうんですよね、そもそもがよくわからない、ということは、うん、いつから勉強始めたらいいのかって言ったらやっぱそれは1歳とか半から2歳、うんうん、ぐらいから、そう、うん、で言語もそうですよね、うんうん、そうやって言葉をしっかり語りかけて、やっぱり2歳3歳になったらこういうの悲しいって言うんだよ、こういうの嬉しいって言うんだよっていうと形容詞じゃないけど、うんうん、やっぱりこう、まあね、感情を表す、感情を表す言葉っていう、ええ、それも教えなければ子供は悲しいか、うんうん、うん、楽しいかわからない、うんうん、そうするとそれが小学校に上がって本を音読しても、なんとかで悲しいですって言われたってもう意味がわからない、うんうんうん、そうね、そういうものも幼児体験をしておかないと、うんうんうん、どういう時が悲しくて、そう、ね、どういう時が楽しいかっていうのは、だからそういう意味で何歳から始めるのが適切かっていうけれども、5歳6歳まで親がそういう教育をバッチリしてくれば別に5歳からでも始めても間に合うし、うんうん、6歳から、あ、習い事通うとか、そう、そういったことは、幼児教室に通ってね、うん、受験勉強する。ところがそういうことを全くおろそかにしてて、まあ子供も喋らないとか、そういうふうな段階でこうで、特に嫌なことがあったらもうやんなくていいわよとか、好きなことばっかりやってる子たちが、じゃあ5歳になっていう勉強 し始めてもね、嫌になったら嫌になるし、うんうんうん、であるうちですごい本当によく喋るし本当によく物が分かる、年中からですごいなと思った子がいたんですよ。たらその子はやっぱり年長に上がってももう本当にトップ状態で、このこうなったには引き継がんじゃないかと思って親に聞いたら、そこのご両親とおばあちゃんたちもみんなでこの自分の息子が何か疑問を持って私たちに問いかけてきたら、テレビを見てようが親がね、うんうん、仕事をしてようがやめて、その子供の質問したことに全部答えてます。すごいですね。全部答えてますって言った、うん、すごいですよね、うん、もちろん有名な小学校にお入りになられたけど、 それどこじゃないんです。受かったところ、購買率全部受かったんですよ。だからそれはどういうことかっていうと、勉強ができるとかっていうことよりも、うんうん、人の言ったことが 100% わかる、親だけのことじゃなくて、うんうんうん、それだけ語彙を深くしてるから、うんうん、もう一人うちにいた子も、あの合宿に来た時にね、先生とか言っていい年してんのにね、もう5歳か6歳なのに、うんうん、トイレに入ってる間トイレの前で待っててくださいって言われたの。なんでか、no、 その、うん、合宿出た食堂からすぐ近くのトイレを、うんうんうん、なんでとか思って、でも立ててくださいって言うからしょうがないから立ってたんですよ、うんうんうん、出てきて、ね、なんでさ先生いなきゃいけないの、だって一人ですぐそこじゃないと、うん、そうじゃないんです先生、地震が来たら
あの地震が来たらね、壊れちゃったら自分はトイレに閉じ込められる。すごい。でもあなたが閉じ込められたら私も閉じ込められちゃうんだけどって言った、うん、私は思ったけど、うん、すごいなと思ったら、うんうんうん、そういう話をちゃんとお家でしてるんですよ。まあ物知りでね、うんうん、あの車っていうかね、乗って行ったんですけど、合宿ね、そう合宿、うん、運転席の後ろに座ったんですけど、まあ詳しい詳しい詳しい、これは踏切だからどうこうしなきゃいけないとかね、うんうんうん、でもそのお父さんって本当よく喋るんです、うんうんうん、でもやっぱり入りましたよ、かなり高倍率のところに、はい、だからそういうもんなんですよ、うんうん、だから勉強っていう勉強じゃないんだけど、ちゃんと小さい時からそういうこう数であったり、それから語彙であったりっていうことを、ある意味先生とし先生っていうか親が、まあ勉強というよりもしつけるとか、それからやっぱりあのそういうものを なんていうの、学ぶ。なんて言ったらいいんですよね。ものっていうか、インプットを始めるタイミングというか。そうだから、うん、数だって数えられなかったらね、何もできないじゃないですか、将来、うんうんうん、それから言葉も何も知らなかったらば、やっぱり大きくなって人に物が伝えられないっていう、うんうんうん、だからそういうその何をすることよりも、ともかくちゃんとコミュニケーションをとって語彙を増やし、そういうふうに算数学的な理解をちゃんときちんと数が数えられるとか、うんうんうん、それってやっぱり一番の根幹だと思うんですよね。なるほど。だから教室に来ないんだったら、そういうことを家でちゃんとしておかないと、うんうん、5歳6歳になったら間に合いませんってことです。そうですね、はい、あれやってなかった、これやってなかったってなっちゃう、ね、それも何にもやらないですよ、うんうんうん、今度小学校に上がったとして、でね、ひらがなを教えたからひらがなができるわけじゃないんですよ。やっぱり読み聞かせもそこで親がするから、うんうん、ひらがななんか読めなくたって小学校上がってからちゃんと国語もできるし、うんうんうん、さらに聞き書きましょうって言っても言葉が出てくるから、うんうん、書けないだけだから、うんうん、それをこう文字に起こしてあげると、だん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 、ああそうか、こうやって書くもんだっつって、今の2年生がいるんですけど、ほぼ何も言わなくても3ページ書きます、ね、日記を、うん、あで昔は直すとこ多かったんですけど、いいね、うん、今はもうほとんどなくて、すごいですよね、すごい小学校2年生にしてでね、うん、2ページでも絶対本人はね、こんなにマス小さくなったしとか言って書いてたら、うんうんうん、私3ページも書いちゃったとか言って、文章力財産ですからね。そうなんです、うん、それはやっぱりそういう読み聞かせであったり、うんうん、そういう語彙の深さだったりっていうことが、うんうん、そういうところに結びついてくるという。なるほど、はい、はい、ありがとうございます、ね、聞いてたらね、なんかいろんなことやらせなきゃなって焦っちゃうような気持ちもあるかもしれませんけど、ただ欲張りすぎずに、そうだから単にお風呂に入ったら10まで唱えて、うん、それから物を見たら雨でも何でもこう数えてみるとか、うんうんうん、じゃあ食べちゃったらいくつになるとかね、ほら、ママが持ってきたよ、じゃあ増えたかなとか、うんうん、もうそんなことで十分なんですよ。そういうのを小さい時からちゃんとやっていくっていう、はい、手にはい、わかりました。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、それでは教室からのお知らせです。西荻フレンドリースクールでは、今度は受験関係から参りましょうね。西荻フレンドリースクールでは面接特訓対応しております。全国対応しておりますので、遠方にお住まいの方などもぜひぜひご活用いただければと思います。オンライン等でね、できますのでね、ズーム、スカイプなど用いてやっていこうと思っております。お父さんだけの練習、お母さんだけの練習、子供だけの練習、家族みんなの練習、いろいろな対応しております。西荻願書クリニック、こちらも、願書添削ですね。こちらも全国対応しておりますので、ご活用ください。子育て、幼児教育相談会は平日と土曜日に行っております。また、体験授業も受付中、1歳6ヶ月から年長さんまでお待ちしております。それぞれの、内容につきましては、この YouTube ご覧いただいている概要欄開いていただきますと、リンク貼ってありますので、見てみていただければと思います。連絡先です。電話番号が 03-3390-0750 番。メールアドレスはご覧の通りです。はい、西荻フレンドリースクールでは引き続き小学校受験をはじめとして様々なテーマでお話をしてまいります。皆様からのテーマリクエスト、感想、疑問など、大歓迎です。積極的に YouTube への内容等にね、反映させていこうと思っております。はい、よろしければまたチャンネル登録、高評価もお願いいたします。本日も最後までありがとうございました。それでは失礼いたします。